今年で開港75周年となる東京湾では、東京消防庁による一斉放水が行われました。毎年恒例になっている消防艇からの色鮮やかな放水。東京中央区の晴海ふ頭では、東京湾の開港を記念した東京港まつりが開催されています。東京消防庁は一斉放水に先立って、消防艇に加えてヘリコプターも使い、船舶火災を想定した訓練も行いました。